年 A 組川田先生。いいぜいいぜベイベー。受験間に合うかな。もうすぐ夏だね。新番だ。3年 C 組ドラゴン先はい、ここテストに出ます。やってらんねえ。新学期だよ。生。新番だ。グレープフルーツ出た。3年 D 組雪安先生。1キュッパのビデオデッキが2割引き、ボーナス一括払いで 5% オフ。今ならポイント還元が 13% ついて、さていくら。6割引きだったよ。夏休みだよ。新番だ。リーチ出た。3年 F 組 TJ 先生。次の問題は山下さん。 3X です。違います。傷つくわ。サンタスイーティー出た。3年 G 組少年先授業じゃ。この問題がわかる者はおるかおらんのか。はい。図鑑高い。どうすりゃいいのよ。生。すっきりさっぱりファンだ。3年 H 組夢野先生。場所を抜くには。今さら何よ。俺が悪かった。バカ。寂しかった。この泥棒猫。お母様。授業しろよ。ヤコファンだ。スモモネ3年 J 組だ。絶対先生。漢字テストだこれ。横だ。3年だったら4年だろこんぐらい。読めません。トロピカルフルーツだ。そんな無茶な。ファン春なのに。ダ。トロピカルフルーツ。3年 S 組クライエ先掃除当番です。そんなのありかよ。生。スッキリしたいファンダ。夏休みだよ。校長先校長の話だ。明日から夏休み。外した。遅刻や居眠りでロスタイムがあるので1学期を続行します。